玉葉妃は大人な女性の雰囲気だが、実はマオマオとは2個しか年が離れていない19歳の小娘である。玉葉妃の父親は政党を治めている権力者だが、母親は異国民族の踊り子の妾であり、上級妃として血統的にはあまり高貴ではない。玉葉妃の父親玉燕には正妻を含め11人の妻がおり、石田三地もびっくりの家族構成となっている。玉葉妃は6女で兄弟姉妹の末っ子であるが、非常に大人びておりしっかりした性格をしている。ちなみに玉葉妃のお胸